しょ。Alrighty, let's test it out. Testing 1, 2, 3. Yeah. We're good? We're good to go. Now, what we just gotta do is, I guess we tweet about it. Okay, we're good to go. よっしゃ、今日も結局、エーペックスになっちゃいましたんだよな。Turns out we are going to play Apex again tonight. Today. Today も毎文章にサムタイムズ英語をミックスしていきます。ドルトさん、おはようございます。朝から何をしてるんですか？まあ、朝でもないか、結局。もう昼ですね、日本も。昨日結局ね、配信終わった後に映画見てて、7時に寝てましたんだよ。Hey Dave, good morning to you. I know it's not really a morning for any of us right now, but, it does feel like a morning. I woke up about like an hour ago, so I guess it is a morning.Actually, not even an hour. I think I woke up around like 30 minutes ago. 私が目を覚めた時がこちらの時間で1時50分ぐらいだったから、もう本当に1時間も経ってないんですね。起きた瞬間にシャワーしてて、配信つけたぐらい。だから今声を聞くとね、ちょっと寝声が聞こえるかもしれませんよ。そんなにひどい寝声ではないけどな。でもまだ首がね、色がちょっと低い。日本語日本語イングリッシュをミックスさせたセンテンスのプラクティスしてた。はい。でそれしてたら何か楽しいですか？面白い。勉強になってるのかな。とにかくね、今日夜はね、ちょっと、夜ご飯を外で食べる予定があるのでね、配信、夜にできるのかどうかが分からなくてね、今日はちょっと早めにつけてようと思ってました。できない可能性もあるからね。So yeah, tonight I'm actually going out to have a dinner with someone special, so I figured I might not as well be able to stream, so decided to put it on early today. そうですよ、今日は特別な人とご飯を食べに行きますよ。何が特別なのかはわからないけどな。はい。よっしゃ、また、ストームポイントか。特別？ガールフレンド？違いますね。その特別な人はもう、今日誕生日の人です。だから特別なんだ。あ、ヌーさん、ヌー。おはようございま、ヌー。まあ、おはようでもないと思うんだけどね。日本もこっちも。でも本当に気持ちだけはおはようですね。Reassured. 私が彼女がいるわけがないんでしょう。だから安心してるの。マットマギー。
そして何あおワクソン珍しいですね。敵を潰しに行くわよ。ヌーさんは今日エーペックスとかやってませんか。まあでもね、私も今日長くはできないと思うんだよな。オーバーウォッチ？え？見る配信迷ったらストリームがスタートしたからよかった。ここを地獄に変えてやるぜ。おい、どこに行くのか。あ、そのセンターね。結局マッチしない。あ、まあオーバーウォッチは今の時間にマッチしてるのか。ランクやってるんでしょ、一人でやってるから。あ、敵多いな。敵士下に行っちゃったな。なんかゲーム重くない今。敵のシールド終わったわ。あ、これ味方のフェンスじゃなかった。これで部隊は全滅。味方のフェンスだと思ってたんだけどな。ショットガンのスキン同じだ。これバトルパスのやつじゃない？もしかしたら。私ね、武器のスキンとかあんまり買わないんですよ。バトルパスとかパックで出てるやつしか使ってないんですけど、多分こんな形をしてるあの武器のスキンならね、パックの可能性が、パックじゃなくてバトルパスの可能性が高いですよね。それじゃなかったらイベントかな。あ、バトルパス無料配布だった。気にしたことがないんですね。まあ一旦いい武器もらってよかったね、最初から。アップグレードを手に入れた、行くわよ。アップグレードを手に入れた、行くわよ。なんかここにいるんだ。あ、上にいる。ナイスフェンス。後ろにも来てるので。あー、ここで終わりか俺らは。ウキさん頑張れ。あ、ナイファイだった。人多すぎね。まあまあまあ、でも即売りしてってここまで戦えたらね。私は多分いいファイトだったかなと思うけど、500ダメージしてる。そんなに高くはない。 It's me, Mario. I think your spelling for Mario is wrong. It's a me, Mario.How are you doing today, Frozen? Good morning. It's me, Luigi. Luigi ってな、Luigi ってそんな感じに言ってないんですよね。It's me, Luigi. Mario, Luigi. You have a zoo date today? With who? With your mom?わんわんわん。マリオ。レッツゴー。マリオってあまりやってないんだ。
ノルトさん3連続視聴ありがとうございます。スーパードライ。 A girl。 Your mom is a girl。 She may be a woman but she's a girl at heart。 So you are going on a date with a girl at a zoo。 Not your mom, someone else's mom。 Ooh, spicy。Hey Dave, I'm not sure if you're still here, but did you hear that? Frozen's going on a date with a mom. Someone else's mom, even. English customer center. Okay, Kato, yes, what is the problem? Stop. Fuck you. English customer service. Arigato gozaimasu.Thank you for calling the technical service for Vodafone New Zealand. How may I help you? Tiki, 来ないんだ。いや、いるんだけどな。いるよね。はい。So what are you gonna do when you go to a zoo? Watch the animals? Is that even fun?You should know that there are local obstruction of marriage, right? Well, I'm not sure if that's said in Taiwan, but not here, I don't think so. やられてしまった。あ、さっきのチームメイトにやられてた。騙されたな。 What are the odds?Alright, let's see how this one goes. Nani ga shitai n desu ka, Doritosan?あらまあ、まあ次行こう。めっちゃキラキラファーストやん。That's a girl introduced by my friend. Her personality and interests are very similar to mine. So, she's into... I'm guessing she's into Hokai Star Rail as well. I was going to say something really mean, but I stopped. I mean, I'm not gonna say... it wasn't that mean, but it was, like, mean, so... I don't know, された。ランクしたのか、俺以外のやつと。そうだよ。No, not she's the ice girl, she's icy. Are you icy? あ、お肉さんどうも。Like you frozen? Haha. Right. You don't seem like an icy person. You look like an idiot. Just kidding. マスタータイプとランク、マッチングされてるんだよな。今日の仕事ハードでした？そうでしたか。まあ、今日仕事してるんですか？日曜日なのにな。Fuck you. Yeah, fuck you too, man. Fuck you. You know what? Fuck all of you. Fuck every one of us. Fuck the entire humanity. Fuck the world. Fuck the universe. Okay, 初動落ち。朝5時30分から。2時までかなり長いですね。わお。なんかゲームめっちゃ重いんだけど今。120fps しか出てこないんだけど、どうしたこれ。
11時30分まで、休憩なしで今休憩。あ、そっか、まだ終わってないんじゃない。そう、まだ日本ってさ11時しかなってないからね。お疲れ様です。 FPS 低すぎ今、信じられないぐらいに低すぎるんですけど。これよくも戦ってたんだよな私たち。はあはあ、見つかった。シールドをリチャージ中。ユのショットガン強いですね。たまたま当たったんですね。撃たれてる。リロード中。報告。オンラインになりました。スモーク放出。リロード中。危ないですね。で、私たちいつまでここで戦うつもり？行くんかい？あいつらはショットガンだよ。なあ、バルシーンだから飛べない。いやでも次のシーズンからなんか飛べるようになってるらしいじゃない。380人、モザンビーク、ショットガン、ショットガン。今、重かったよね、ゲーム。シン。Apex 1PC 配信無理？もしかして。わらびシーンか。もうサポートいない系のパーティー。ダブハンも、ダブハンじゃなくてなんだっけ、あの20キルの罰もらってるやん。ムーメンシー。さあ私がジャンプマスターよ、準備を。俺がジャンプマスターだ。次のところはどこに行こうか。まあこっちでもいいんじゃない。ジェットの準備を急降下するわよ。え、みんな反対側に行ってるけど。完全に意外なところに行っちゃったみんな。お、近くに降りたっぽい。あれいるんだ、クリプトいるっぽい。つまんねえなクリプト。あゆち、あ、すごい。あー、嘘。終わっちゃった。少しやろうかな、エーペックスやります。いいっすよ。これを負けてるんかい。まあいいんですけど、ちょっとゲーム重すぎるんだよな。どうした、ちょっと再起動してみますね。これは。うまうま、おおおお、うまうま、ああ。なななな、ななにな。なななにななな、ななななな。にななな、ななにりな、ななにたのな、カラメルダンセン。何設定を変わるんでしたっけ、ここで。VSync。123。I'm still here, the feet is dead, that's all. That is true. それです。
この画像はね、多分5年以上使ってたんだよな。僕が配信を始まった時から使ってています。まだここにいますよってカズは死んでますが、私はまだここにいる。これで治ったかな。見てみましょう。もうなぜか自分がフレンドリストにいるのが面白いんだけど、これどう？これどうした？自分に、招待をしてみます。何も来なかったですね。あ、ジャンクラおはよう。俺もいるんだよね。フレンドリストに？自分が見えますか？終わったこのゲーム。あと、これ変わった？いや、変わってないよ。本当に声がね、1日で変わるものだと思う？ちなみに、ドルトさんまだオンラインじゃないんですよな。よし、一旦。なんかぼやってる気がする。いや、違うよ。何も変わってないよ。加藤が腹黒じゃなくなってきた？いや、腹黒にはいつでもなれる。気のせいか。気のせいです。耳壊ってるんです、あなた。ほら。腹黒まだありますよ。インパクトです、インパクト。腹黒インパクト。来たわー。オッケー。いませんね。どうした？これバグってんな。もしかしてバグってるんな。はい、バグってます多分。自分がフレンドリストに見えるしね、なんか他人になった気持ちなんだよな今。これを、あ、ちなみに今から起動します。もう起動終わってるじゃなかったのか。騙されたんだよな。俺を騙したんだよな。許さない。とにかくあのバグは初めて見てるんだよな。あの自分の名前がフレンドリストに見えるバグは今まで見たことがないですな。騙してないよ。でも騙してなくても私が騙されたから騙してたことになりますよ。俺の気持ちを裏切ったんだよな。東京サーバー行かなくてもいいんじゃない？もう逆になんか台湾とか香港とか行ってみる？ドゥドゥルルドゥルリルルドゥドゥドゥルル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 ルドゥ。このヒューズのスキンどう思いますか？鬼のホログラム顔なんですけど、私はいいと思ってる。18ドルでしたんだよね、プレミアムバトルパスが。日本のお金にすると、かけ80だから960円ぐらいか。そんなに高くはなかった。900以上はなってるけど、まあ、そんなにバトルパスは高くなかってきたら。そして、欲しかったスキンが2つあった。まあ、お金の無駄だとは思ってない。このヒューズのスキンも、ローバーのスキン欲しかった。実は何よりもその2つのスキンが一番欲しかった。このバトルパスには。レベルアップだ。まあ、もらってて、嬉しい。無料のやつもあるんでしたね。
ローバの無料スキン赤いやつ、それはちょっと地味だったよな。ストリームチャンネル行きました。あ、OK。よっしゃ。よろしく。よろしくお願いします。まだバグってる、ほら。私、まだ自分のフレンドリストにいます。ドルトさん、まだ起動は終わってないのか？はいよ、起動。ね、遅いんですよね、ドルトさん。パソコン変わったら新しいやつ買ったら。そういえばね、このピストルのスキンつけるの忘れちゃった。これもね、なかなか、まあ、悪くはないかなと思ってて、バトルパス終わらせたらもらうぞって感じで頑張ってましたけど、まだ一人称で見たことがないんだよな。お金が加藤が出してね、いや僕はお金出す必要ありません。なぜならね、まだ残ってるパソコンのパーツが多いからね。だから大丈夫ですよ。もうドルトさんがそこまで日本までねパーツを送る、そういうあのお金を出したら私はもう全然大丈夫。え、ちょっと待って、この隙、え、なんか後ろ側がダサくない？この武器の上のスライダーダサいね。なんか意外、なんか思ったよりダサくない？これ。いや後ろの方なんか、これモデル作ってる間に飽きちゃってあのやめた感じ。ガチポリゴンスタイルなんだよ。レベルアップしてアップグレードが楽しい。E2020 当たる気がしない。あ、でもなんか敵倒してるときはボーンとしてる。プレステ1の時代の武器っぽいなんですよね。な、後ろだけは。あ、なんかでも光ってる、これホログラムなんか光ってるっぽいよ。ちょっとねこれを一丁持ちにしてて、敵倒してたらブワーンとしてるからね。あー、もうこれは悪くはないんだけどな。もう敵倒してないとちょっと地味だったよね。ちょっとブワーンしてる音がちょっと、邪魔になってるけどな。ブワーン、こういうスキン前にも出てきたんだからな。例えば3030が持ってるスキンもね、敵倒してたらブワーンとかしてるんですよ。こいつが当たればね、もちろん。ほらブワーンしてる。これはまだちょっと単純なやつで、救急で敵倒してたらね、めっちゃでかいやつで、ウォーンウォーンとして、アップグレードもらっとくか。まだですか、ドルトさん。香港サーバーでゲームやってるの久しぶりだな。いつも日本サーバーでしかやってない。先に試合行っててください。最大レベルだってよ。
俺のシューズが最大レベルだってよ。これ香港だよね。うん。OK。よし、香港2機の実力をちょっと試しに行ってきますよ。まあ、俺より強い可能性が高いなんですが。やってみなかったらわからないんですよね、それは。よし、多分1年ぶりの香港デビュー。君と僕なら無敵だ。パスファインダー。あなたにとって幸運なのは私のターゲットではないということです。全部なんかスカミッシャーっぽいな。ああ、でもアッシュは離婚か。今回のチャンピオンを紹介します。おお、まだダブハン爪痕の。そして、私はいつもパスファインダーなんだよな。あ、パスファインダーじゃなくてジャンプマスターなんだよ。君が人間なら息を止めることをおすすめするよ。ウィッス、敵は3パーぐらい来るか。2パー、2パーね。こっち行くよ。真ん中行ってて最初からね、2パーティーと戦う理由はない。ここに敵がいます。拡張ヘビーマガジンを発見しました。あっちは始まったっぽいですね。あ、マロッポンさん久しぶり。こんちゃ、今日はね、夜に予定があって、ちょっと早めに配信をつけてみました。おこんばん、こんにちは。おはよう。やっとこんにちはから、ね、こんにちはになってた。いつもこんにちはの時間じゃない時にやってたからな。やべえ。今起きてない、もしかして。から撃たれてた気がするんだけど。え、あっちもいるんかーい。おお。香港も民度低いな、もしかして。これ昔の友達に教わったんだ。これが今のエーペックスです。あの、ウィングマンでワンショットでどこかに撃たれてたんだ。いつも日本サーバーでやってたからね、他のサーバーの経験があまりないんですよ。この辺りは私にとって。その技してるか。じゃあ俺もやってあげるぜ。ただ俺はあのキーマウだからね、この人よりはちょっと早くできると思う。香港って
あのレヴナント人気な。今回のチャンピオンを紹介します。2000やってたけど2000全部レヴ出し。またレヴ出てくるじゃん。レヴしかおらん。僕がジャンプマスターだ。こっちにジャンプしよう。そして私はまたジャンプマスター。永遠にジャンプマスターです。呼吸器系があるなら息を止めた方がいい。おーハングリー。最近仕事めっちゃ大変そうじゃない。お疲れ様。それハングリーが言うこと。ハングリーも大変だよね。お疲れ様。今日は休みなのか。昨日なんか当塾出なかったっけ。当塾って言うんだっけ。とにかくなんか仕事でお泊まりしてたって聞いたんだよ。大変だよな。おかえりなさいご主人。ハングリーも大変だ。いやハングリーの方がもっと大変だと思う。俺は落ちくね。うん、お疲れ。戻ってきたん。よかったよ。で、休んだ？休む時間はあったの？スコープ、うん、G7 使ってるから欲しいね。今ちょっと久しぶりに香港サーバーで遊んでみてる。いや、休んでないけどエペやりたい。エペが休みになってるのかな？日本は休む当時と休むという字はならない。ならない。休みも大事なんですよ。仕事してるときな。休まないと仕事が続けません。続けなかったらね、もう終わりです。ウィキで調べる感じだね。うん、調べる感じだけど、誰も調べてないらしい。ゴミマジでゴミ。一週8日の休みをください。マークスマンのスコープがいるの。持ってるけどね。俺もちょっと使うんだから残念。マロポンは最近エッペやってないの。そう、収集7日です。週休7日。さあ、行きましょう。エーペックス？はてなはてなはてな？な、何そのゲーム。聞いたことがないよね。まあでも最近マロコ本当にオーバーウォッチにハマってたからね、無理でもないと思うよ。逆に僕は最近オーバーウォッチをね、ちょっともうちょっと楽しくやりたいんだけど、何があったのかわからんけどね。オーバーウォッチマッチメイキングは遅いしね。オーバーウォッチもしてない。え、そんなにハマってったのに。絶対にハマってってましたんだよ。あ、もう戦い始まってる。一人で戦うつもりか。もうぐちゃぐちゃですね。ぐちゃぐちゃですね。後ろに何人いるの。ちょっと待って、後ろには別いるやん。どういうこと。これが最近のエイペックスラジオ。いやー地獄っぽいです。まあでもサポートいないしな。抜けようかな。はい、結論はどう見てても香港もあまり変わらないらしい。日本に戻ろう。日本、東京。でもね、聞いたんですけど、東京もね、最近日本に住んでるのにピン120とか出てる人いるらしいな。日本が一番さ。え、ドルトさんまだオンラインになってないんですよ。どうした？
先に一戦行ってくださいって言ったけどね、まだオンラインになってないさ。もしかして、まだ、作成中。ぐ。一戦チャンピオン取る試合。3時間ぐらいかかるんですよな、それ。ハングリーエペやるつもりかーん。でもちゃんと寝る時間まであったんだよね、ハングリー。本当に今帰ってきて、今からエペやりますではないんだよな。それは良くないと思うよ。ちなみにマロッポンさん、4時間寝た。足りねえ、足りねえ。マロポンさんはね、いつからオーバーチやんなくなっての？当たる気がしない。チーム見たらちょうど2週間前。それってさ、ジュノーが実装された時期じゃない？ジュノーに問題でも？ジュノー可愛いし強いですよ。みんなジュノー使ってください。ジュノは何なら好きだよ。使ってて楽しい。ね。ジュノは楽しいよ。楽しいし、有能だし、特にウルトが強いなんですね。いや、ダメだ。もうウィングマン当たる気が全然しないよ。世界中のみんな、気づいてたらやらなくなってきた。飽きたんだろうな、多分。まあ。オーバーウォッチだけしかやってなかったらもう飽きそうですね。でそんなに長い時間オーバーウォッチだけしかマルチのゲームやってなかったら誰でも飽きそうよ。壊滅的なエイムですね今。じゃあドルトさんがまだオンラインになってなかったら私もう一戦行ってきますぞ。そう考えてたらね、今ディスコードにいましたんだよね、ドルトさん。完全に私独り言だと思ってて喋ってたけどな。ライブラジオ放送されてるやん。でもマロポンさん、私も最近ね、なんか新しくやってみたいFPS がなくてね、オーバーウォッチとエペしかやってないんですよ。でもちょっとずつね飽きてきたんだよ。オーバーウォッチ、エペックス、なんか新しい FPS やりたいんだけど、バロ以外のね、バロ以外のね、それが大事。ウェルコムとタルコフ。タルコフ重いからね、やりたくないんだよな。みんなで。It's time to go to date? I don't even know you were still here, Frozen. Bye, Kato. Bye, Frozen. Hope you have fun. Don't get eaten by the lions. ミル行こう。呼吸器系があるなら息を止めた方がいい。とにかくタルコフ重いしね、タルコフはね、みんなとできないからね、あまりに。What? Yeah, like I said, don't get eaten by a tiger. You said you're going to a zoo, right? Zoos have tigers. Tigers eat meat. Human are meat.
meat is delicious. Delicious means you're gonna get eaten. Careful. ドア閉めないでください、目の前から。Okay. Noted. Yeah. Careful. Thank you. Yeah, in case you forget. Just, you know, reminding you in case you forget. Oh my god. お風呂入っていく? Okay. あ、食われた。そう。エーペックスでもこういうゲームになってしまったんだよな。スーそれは昔からの気が。いや昔はねもうちょっとみんなゆっくりしてた感じあるんだけどな、最近はね本当に TDM っぽいになってきたんだよ。これは実はチームデスマッチかもしれません。なんかオーバーウォッチしてチーム戦学ぼう。いやオーバーウォッチにもチーム戦ないです。オーバーウォッチは結局一人で突入するタンクとヒールしないヒーラーと私が世界で一番強いと思ってるあの DPS の祭りだから、チーム戦とかないんですの。今回のチャンピオンを紹介します。いや実はあれなんだ、あの自分が DPS だと思ってるヒーラーと一人で全ての敵を倒せると思ってるタンクと、そしてね何もしてない DPS。 でも自分が DPS だと思ってるヒーラーは私もちょっと罪があるのがね、私もキリコやってる時とかそんな感じでやってるからな。私も実は有罪です。無罪とは言えない。ピースキーパーを発見。近くに敵降りたんだよね。そう、味方が悪いから、まあそう考えてたら簡単ですよね。でもそうしてたらね発展しないから、ゲーマーとしていつも味方のせいにするのはね良くないんですよ、自分のためにも。スコープが欲しいけどスコープが出してこない。おお、おお、やってるね。でもゲームが重、見てよ今140なんとかしか出てこないし、 RTS4090 なのに。モザンビーク強すぎます。あのあれがないんだよ、セルがないですね。中にいる、外に出たのか。ナイス。誰もセル持ってないんかい。ちょっとセルもらってもいいかい。
を行うわ。ちょっと元気を注入してるよ。元気注入、了解。ケアパッケージ輸送中。死体はあのデスボックス変わったよ。そうそうそう、順番が変わってる。あっちにケアパッ、さあ、あっちに行ってみよう。ヘビアモばっかり出てくるんだよな、今。残り部隊は半分だ。このまま勝とう。このまま勝とうって。回復中、援護して。あ、出てきた。やっとセル出てきた。シールドリチャージ中。リチャージして一つしか残らないけど。少し止まる。応急処置を行うわ。ナイス。ハングリーお風呂行ってきますって言ってたっけ、さっき。注射器を発見。いや、いらない。なんならセルが欲しい。あー、俺削れてるからか。そうね、そういう意味だったよね。今気づいてたんだよ。これグラップルジャンプのタイミングがね、ちょっと私まだわからない。まず攻撃を食らってる。リロード中だ。ずっと見捨てるとはと思ってたけどね。ね、あれ、こんにちは。壊滅的なジャンプ。いや、エイム今。泳ぐとかの新要素来たらおもろそう。このゲームに泳げよ。マップに100ダメージやめろ。マップに100ダメージはちょっとつらいよ。僕がアップグレードを選んで、アップグレードが僕を選ん、ジェットライン設置したよ。逃げたやつ追いかけに行ったんだろう。いや、今のエイムがぐちゃぐちゃしすぎでー。得意、こっちいるんだ。ここだったよな。私が新しいキルリーダーかい。この程度の、ありがとう。なんてことないさ。ちょっとお手洗い、了解。飛んでくるんだろう、これ。くっそ。まあ、マスタータイト、マスタータイト、そしてもうサブアカの祭りで、いや、プレデターや。この人プレデターや。ね、私のエーペックスがね、最近こんな感じですよ、いつも。何が残ってるのかがわからない。加藤さん強くなって。いやー、俺が強くなったより敵の方がね、もっと強くなってきてね、全然追いかけませんですけど。ガ
画面のこっち側にいるのって最高の気分だね。さらなる訓練の機会です。いいですね。マッチメイキングが壊れてる可能性はないんですか。今回のチャンピオンです。走らないならやめちゃうな。 PS 友達コレクション、やった、僕がジャンプマスターだね。最近はね、ゲーム始まる前にもね、自分がジャンプマスターになってることをもう予想できるんだ。長距離落下だ。お前らここで戦いんだろ。知ってるぞ。お前らが欲しいものはもう分かってる。挙動落ちしててできるだけキルしたいんだろ。で、いつも失敗しちゃう。敵が僕の近くに着地したよ。ダメージを受けて。おい。落ちろー。こんな哀れな姿であっていいのか。意外と蘇生されてるんだ俺。シールドリチャージ進行中で味方は抜けましたんだよね。あと1分射撃開始、リロード中。これが最近のエーペックスでござる。こいつはもう死んでるんだ。残り30秒、リングまでもうすぐだ。リロード中だ。セルがないんですね。ナイス。リング閉鎖まで残り10秒。回復中。行きましょう。シールドリチャージ進行中。アップグレードをやんなよ。始まっています。でもまだ周りに敵残ってる可能性。まあもちろんだよね。さっきの戦いでグレイあったらよかったけど、グレイがなくて顔出せなくならなかったし。こっちいるよ。詰めていくの。リロード中、敵をダウンさせた。シールドリチャージ中。これって前に君をゴミ箱から引っ張り出した時に。お玉がありません。お前が下手なのかバカなのかわからないが、どちらにしても終わりだ。モザンビークにやられたんだよな。レベルが上がった。アップグレードしないとな。まあモザンビークじゃなくても今のは負けたんだけどね。絶対に戦いを続ける弾がなかったし、もう回復もなかったし、もういろいろな意味で終わりが見えたんだぞ。頑張って楽しんで死なないで。頑張って楽しんで死なないで。頑張らないし楽しんでないし死んでるし。エイペックス終わってますけど。私に落ち着くっていう概念はないの。今
界のチャンピオンです。このブーツは殺し専用だ。いや本当にマスターしか出てこないやん。私のマッチ。スリッパでも殺せるけどな。ジャンプマスターは僕だ。緊張はしないよ。まあ、敵はみんなマスターだけど、私はもうダイヤにも行ったことがないヌーブなので、これはもうエーペックスのマッチメイキングが壊れてることにしよう。ワンパ来そうですな。お、ハングリー来るの？了解。疲れてはないの？よし、無理してそこで戦いません。一人で死んでるのがね、一番嫌だからな。その経験がね、多すぎる。こっちに誰かがいる。お風呂入ってめっちゃ元気。お風呂入ってるだけで元気になれるってすごいな。ユースだな、それは。私のエイムはね、今日のエイムはぐちゃぐちゃに多分説明できると思う。撃たれた。敵のフィールド、誰かが見えるわ。報告、フィールドを回復するわ。ハンターがオンラインを投げる。フラグを投げたわ。ユミットみんな最近やってるキャラクターほぼ同じなんだよな。ランパードとかクリプトとか。撃たれた。え、上か。シーラやん。フェンスを置いた。フェンスで囲って追い出すの。シールドリチャージ進行中。今はちょっと治療中。ユラスト発見。どうだけど、来れるかな。やれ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 、ナイス。ナイスファイト。楽しかった今の。ナイス。うん、まい、よかったね、運が。あの奥さんが無理やりしてきててね、で、応戦しなくてよかった。アップグレードはいくらしたって困ることはない。自己修復中。ポップアップを発見。ブーステッドローダー攻撃されてる。どこにいますか、敵。リロード中だ。ナイス。
中にいるんだね。なんか乗ってきた。そっちいるね。どうするの？行くの？俺もあまりにそこで戦いたくはない。おっと、コッタンさん、こんにちは。おはようございます。ギャーギャー。起きて1時間にエペを起動して配信してる加藤です。今日は寝声がすごく感じれますね。寝起きすぎますよ、本当に。で、今なんかいい戦いしてます、エペで。さっきまではずっと負けたばかりなんですけど、今こそちょっとね、楽しいゲームになってます。コタンさんの今日の予定は何でしょうか？実は私は、今夜ね、ちょっと特別な人と、ご飯を、夜ご飯を食べる予定があります。え？敵がダウン。リロード中だ。グラップルを使用。敵が見えた。なんかやり合ってるやん。標的を発見。いいわよ。空中のデータを上行こう。え？そうです、特別な人がいます。誕生日の人ですね。ちょっと中に入ってもいいんですか俺。特別な意味で特別な人ではなく、普通に誕生日の人ですね。痛いです、助けて。敵多すぎまあいいファイトだったよ今まで。行け、ウォートソン、君ならできるんだぜ。これは、お、パーティー？お、きつそうだよね。お前頑張った。で、何キルした？ 3 キル942ダメージ。悪くないでしょ。ぬ、あ、川津さんお帰り。オーバーウォッチ、待ちできました？もしかして今までオーバーウォッチの待ちを待ってたでは？はい、グリコ。ぬぬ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 ぬ。おはよう。おはよう。おはよう。疲れてないの？全然疲れてないよ。全然疲れてない。もう、鋼の体力やん。鋼の体力だよ。うん。すごいな。ドルトさんはまだオンラインになってないらしい。あ、そうなんですね。加藤の特別な人っていうわけではなくて、その人が特別なのね。そうそうそう、俺に特別じゃなくてもう普通に特別、普通な意味で特別な人。ややこしいな家族か何かかなと思ったけど、まあ、親戚親戚。ああ、そういうな。加藤にも親戚はいるんだそれどういう意味なん？バーチャル仙台に住んでる。まあまあまあ、バーチャル仙台に住んでる親戚とかいる可能性あるしな。まあそうね。別にバーチャル仙台の民が俺しかいないわけではないし。よく考えてみてたらもう550万人あるし、いるしね、バーチャル仙台の民。今回のチャンピオンを紹介します。私に続いて
勝手に巻き込まれてないですね。まあこれからあなたたちの国籍はバーチャル仙台でございます。国なんだね。国にしちゃおう。もうサッとしてないで降りるわよ。あ、マーケット行くのか。ハングリ、このマップやったことある？あるよ。あ、よかった。あるある、あるよ、きっときっと2パーティーぐらい。はい、3パーティーなら捨ててみる。まあまあまあ、こんなところに降りた後、私たちはもう永遠に戦う運命だから。もうちょっと取るね。オッケー。弾がないね。あれ、反対から回られてやがる。いや、また。まあね、これが最近のエーペックスだから慣れてきた方がいいと思うよ。でも慣れたもんね。まあね、でも本当にゲーム重くてね、配信してる時重くなるからね、無理なの。新しいパソコン買うしかないか。あれ、なんか最近買ってたじゃない。あ、それはグラボだけよ。グラボで変わらんか。うん、グラボで変わらなかった。グラボの問題かなと思っててグラボ買ったけど何も変わってなかったから、結局これは CPU の問題でござる。なあ、難しいこと言ってな。そんなに難しくはないと思うよ。一回でも自分でパソコン組んだ経験がある人はね、意味はわかると思うんだけど。うんうん、確かにね。何このバリスティックのコスチューム。あ、そういえばね、最近追加されたバリスティックのコスチュームの中で、なんだっけ、テケンのキャラクターっぽいなスキン追加されてるんだよ。へぇ、おじいさん。ストリートファイター、鉄拳？鉄拳、鉄拳。V、髪型が V にしてる、なんかめちゃくちゃ怒ってるおじいさん。名前覚えてないんだけど、みじま、なんだっけ。昨日言われ、昨日ね、教えられたけど、もう忘れちゃったね。カズヒロ？いや、違うんだろう。全然違う。三島と和弘は全然違う。三島と和弘、まあ、どっちかあったんだよ。もうでも覚えてないだけ。後ろ向けな。武器がないな。ね、それな。攻めて。味方動いてないな。あ、なくなくね。スナイパー弾あるけどスナイパー武器はないな。まだリングに入っていない仲間がいる。協力しなければ死ぬまでだ。敵は向こうに近づいてる。おちょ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 。武器が欲しい、武器が。ねえ、これが一番上だったしかも。はい、ダブルヘムロックでいきます。あ、ずるくない？一丁サーティーサーティーでいきます。中でやり合ってるっぽいな。上にいるよ、これ。よくない、ここ。味方変なところから撃たれてる。敵のシールドを粉砕した。敵を倒した。わお、ゲームが一瞬マジ止まってる。くそ、びっくりした。ヘムロック好きじゃないけど、ね、なんか一人で無双してるんじゃないこいつ。これホログラムだった。ね、あい、くそ、ジャンプが下手くそ。
くそー、もうショットガンずるいぞー。いやー、ブッカ惜しかったよ。ナイス、強い。俺にもショットガンをください。敵発見。うまくない？うまくない？やる、やるね。やる、キルリーダーだったね。さあ、昔の私なら君を見捨てていたことになる。もう一度倒れ、今の私でもそうする。これがおじいさん、おじいさん力。その間私はスキャンをしてやる。ケアパケのドロップシップの中には無理なんだ。ああ、さすがにね。ね、今面白いのがね、復活されてさっきより弾が増えてきた。なんで？復活アドバンテージ。だってこのゲームってさ、復活されてるとき、インベントリーなんかリセットされてるやん。うんうん。その時の弾がね、さっきまでインベントリーに残らせ、残ってた弾より高い。あ、ドルトさん戻ってきた、おかえり。オッケー。ちょいマッチョいね。ゲーム多すぎる、本当に。リバイバル行きませんか？リバイバルあまり好きじゃないですね、僕。リバイバルって何だい？蘇生されるやつ。チームメイトの一人だけでもね、生き残せたら、永遠に復活できるやつ。なるほどね。僕はあまり好きじゃない、そのモード。お前が。俺、純粋派だからね。エーペックス純粋派です。純血派です。ペックスに純血があるのね。トリオとクワッツ。いや、クワッツは純血じゃないけどな。まあ一旦バトロイヤー、純血汚れてないですか？多分リバイバルの方がもっと汚れてると思うよ。永遠に敵来るから達成感がないんです、戦ってる時の。なるほど。拡張ヘビボルト SMG を発見。バッテリーでも作ろうか。それがいい。ショットガン拾ったけど弾がない。あげる。イエイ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 やゲーム会社なんだそれ。イエイイエイがイエイに聞こえるからね。いや、欲しいな。ああ、面白かった。さすが俺。ダジャレマスター。イエイ。じゃあ、ダジャレマスター加藤。ああ、俺がダジャレマスターだから、もう最近マッチメイキングにマスターたちとマッチングされてるね。一旦マスターだからな。はい、わかりましたよ。ダジャレマスターも。承知承知、わかりました。ダジャレマスターも普通のマスターも混ぜこぜにされちゃうってこと？そう。で、結局にも音があるでしょ。ねえ。それにしかね、説明できられない。エペの人口減ってるんだってよ。まあ、それはもう、みんな知ってる。減ってるから、マスターとマッチされる。減ってもマスターとマッチングされてるのはないと思うんだけどな、でも。範囲が広すぎない？それにしてたら俺ダイヤも行ったことがない俺がマスターとマッチングされるなんて。せめてゴールドプラチナ隊とマッチングしてください。そうだよね、そうだよね。これなんで飛ばないの、そこまで。設置したよ。ケアパッケージ、あっちにケアパッケージ。誰かもう取ってしまった。うーん、ね、もう次のシーズンにね、モザンビークのナーフが入ってこないらしい。だからもうこのゲーム本当に終わってるなと思ってる。
モザビーゲームになっちゃうじゃん。そう、みんなモザンビーク二丁持ちしか使ってないし、リングはすぐそこだ。大丈夫だと思ってるのかいよ、開発。ピースキーパーにロマンが生まれるからいいんじゃないっつって。ピースキーパー今も使ってる人いる？うわ、私持ってるけどね。そう、そうなんだ。まだ使ってる。なんか多いんだけど、左側に。ここに集まってるね。うん、美味しそうなものがいっぱいおるけど。餌だ、餌。残り時間は30秒だけ。リングは近いぞ。ね、でも本当になんか、新しい頑張りたい FPS が欲しい。頑張りたい FPS か。新しい FPS って難しいね。最近ね、新しい FPS とかいないからね、あまりに。バロラントももう数年目だしね、出てきて。やったー、オートローダーだー、楽しい。楽しい楽しい、オートローダー、フリローダー。あ、ユキンコさん、こんにちは、さあ。どうしよう、画面見てない間、やられちゃった。オーマイガー、やばいぞ。ハングリー。ああ、俺が悪かった、今のは。画面を見てなかったぜ。そう、ジジナイファイでもね、さっき本当にね、あのストームポイントで初動値ナイファイしてたんですから、私はまだ満足してる。え、海パンおにぎりって誰でしたっけ、これ。これがドルとか。ね、みんな名前変わってるから、変えてるから分からなくなる、誰が誰かか。結構みんな頻繁に変えるよね。で、バトルパス終わりましたか、ゆきんこさん。昨日バトルパス終わらせますよって言ってたんじゃなかったっけ。もう終わらせて課金もしちゃいました。終わりました、おめでとうございます。ドリトさんいます？ヘイヘイ、ドリトスス、はい、ようこそ。これでフルパーがやっと始まりました。今日はね、ちょっと普段以外の配信をつけましたんだよね、夜に。夜ご飯の外食の予定がありますので、多分フュージョン中華を食べる予定だと思ってます。フュージョン中華。そうで、フュージョンって言っても大丈夫か、それ。フュージョン、フュージョン。なんか英語の発音とちょっと違うからね、なんか違和感できるんだよね。フュージョン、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 フュージョンね、フュージョン、フュージョン中華もあるし、フュージョン和食もあるのね。ね、とにかく中華を食べに行くんですけど。私はいっぱい食べるためにご飯を食べてなかったです。あー、それお腹が空きすぎて気分悪くなってあまり食べれなくなるやつだ。まあね、でもきっとさ、中華ってさ、揚げ物が多いしカロリー爆発しそうと思うんだから、ちょっと調整だよな。そして誕生日のお祝いのためにやってるからあれだと思う。ケーキも食べるし、だから先にちょっと調整するんだ。なるほどね。ん？何？敵ですか？了解。弾数で勝っちゃおう。最初の脱落者だ。ちょっと、頑張っ。物
あ、撃ち合ってるのね。今のパスファインダーのジップがね、もうガチ壊れてる。この上取るかい。あ、あれもいいけど、こっちもね、悪くはないと思うんだけどな。みんなが武器を拾うの待っとくか。私も武器を拾いたいな。はい。ヘビーアモがいる。残りこちら。12時5分。ダメだ俺。12時55分。こんにちは、みつさん。来てくれてありがとうございます。あと、ええ声で噛むのやめてもらって。うん、ブブブブブ。いい声で噛みます。いい声で噛むぞ。えぶぶぶぶぶぶ。今日もね、エーペックスをやることになりましたけど、ね、マスターが多いですね、最近。結論、俺がダジャレマスターだからマスターが多いってことになりました。マンノック。ナイス。数目？弾数で勝っちゃう？そう、反発に対しては。ゲーム重いんだよな、今日、本当に。でも、後ろ。後ろに、あの、別パク来たよ、これ。回復中だ。シールドリチャージ中。ドルトさん、これ上取った方がいい。暑いし、眠いし、暑いでしょ。ワンノック。え、スナイパーもいるかい？バンチ。第一部隊から攻撃されてる。これ、交代。あの、ミツさんは昨日何時に寝ました？僕はちなみに朝の7時に寝ましたんだよね。あの、配信終わった後に結局俺映画見てたんだよ。何の映画見てたの？スターウォーズ、オビワン、ケノービのドラマを映画版みたいに編集したものがあって、それを見てた。なかなか面白かったけど、俺スターウォーズファンだしね。朝の6時半だいたい同じですね。今から1時間前に寝て、え、1時間しか出てなかったってこと？あ、掃除いるな。真下に。雨でジメジメしてる。雨ですか？最近雨多いらしい。あー、くそ、これは良くない。ナイス、ハングリー。あー、もう またこれもう何してんの。いや、ジップがね。ドロンド、ベロンベロンしてたんだよ。楽しかったからいいか。まあまあ。ジップマジで無理。メニューに戻っちゃった？再起してるよ、私は。ああ、メニューに戻ったっぽい、ドルトさんが。収容が入ったから終わっちゃう。了解です。多分1時間前からやりましょうと言ってたけどね、いろんな事情で遅延されて一戦しかできなかった悲しいやつ。はい、お疲れ様でした。
疲れ様でした。雨か。最近こっち、まあ夏が来てるしね。どんどん雨降らないと思う。そうか、入れ違いだもんね、季節が。うん、梅雨が同じ時期に生えてるのが面白いけどな。こちらはね、冬に雨がひどいし、日本は夏に雨がひどいだろ。そうだね。バッテリーよし。バッテリーよし。ほぼ安定。ホライゾン。ちょっとあれなんだけどさ、加藤の次来る季節ってサマーっていう、それともしかしてウィンターって言ったりする？今まで冬だったろ、ウィンター。ウィンター、ああそうなんだ。やっぱ寒いのはウィンターなんだね。ちょっと待って、どういう意味？何が言いたい？うん、寒いのは、うん、ウィンター、うん、はい、でも寒いのは確かにウィンターだよね。7月、8月がサマーは全世界統一なのかと。いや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 、さすがにちょっと、うん、いやでも、意外とありそうで、草。サマーサンタがいるだけで、ねねね、いやいやいや、意味はわかる。意味はどこから その想像してるか、発想してたのかはわかる。そうだよね。俺たち最高だな。名言だな。名言。最近考えすぎる癖がね、良くないの。いいことよ、いいことよ。すべてに一旦疑問をしてるのはね、いいことだと思う。あ、そっか、こっちもらうか。ユウト、準備しておきな。敵が私たちの近くに着地したよ。武器がありません。チャーライしかもらえません。こっち敵を見つけた。こっちもいるよ。二丁持ちだ、モザンビーク。クソ、終わったこれ。終わりましたね、これ。いや、ついてこれなきゃ追い越し車線は出ていけない。どうするね、味方は。味方は待ってます。ハーベスターが利用。いや、最初に武器取られちゃったからな、俺。しかも次に出てきたぞ。え？見えなかった。武器ないの痛い。うん、武器ないの痛いけどね、味方撃つ気はある。準備しろ、敵だ。しかもね、次に出てきた武器がチャーライって何？拳でやろうね。拳でもね、まあ絶対そう。いや、チャーライ一発当たったらね、でも50ダメージぐらい入ってるからな。もうロマンじゃない、それは。ロマンじゃないけど。ロマンじゃない。別にロマンとは思わないけど。でもね、もう4時なんだよ。せめて5時ぐらいまではね、準備をしなきゃならないかな。あと、ご飯行くときってどんな格好してるの？ん？普通の格好。普通の格好って何？普通の格好。T シャツ？ T シャツにジーパン？そうだよね。いや、ビキニで行くとは思わないんでしょ。意外と似合うかもしれない。俺がビキニ？ビキーニ着て堂々としてれば、おい、動いてんやってんだって。私らジャンプの昔を思い出すね。全然やるね。やばいやつがおるね。やめて。いや、やめて。やめてじゃないよ、やめて。丸だからね、加藤。本物よ。芸術的なんだよな、それは。芸術的。フュージョン中華レストランにビキニ着ていくやつ。これもフュージョンでしょ。フュージョンすぎるだろ、それ。フュージョンすぎる。やめろって。の方が良かった。
やめろの方が良かった。拳に打ったのナイス。ねえどうするこれ。中に入れる？これ。中入る入る。六。ナイス。上にも来た。後ろキャハングリ。まあでも敵多いから無理か。うんーナイハイ。ここはね敵いっぱい降りてくるからな。楽しいからいいか。やったー1キルできた。なんかずるくない？キルパック美味しいねー。いやー美味しいに決まってるじゃん。中華でフュージョン中華で何食べるの？フュージョン中華でフュージョン中華を食べるんだろうね。チャーハンは決まってるはず。あフュージョン中華の、うん、メニューを見なきゃわからない。そうメニュー名考えてみた。メニュー名の考えてみたらどういうこと？今メニュー名考えてみた。私焼きそば好きだからね。焼きそばも多分あるから。焼きそばはあれ中華なの？中華じゃなくないか。あのその日本の焼きそばではなくて中華の焼きそば麺があるんだよ。さっきと同じやつやね。そう考えると。マボーマボーちゃん。マーボーじゃん。マボー豆腐。中華じゃない。マボー豆腐いいね。マボー豆腐美味しいよ。ちなみに昨日ねミツさんがご飯でマボー豆腐食べたからな。今日食べる良い絶好なチャンスじゃないかなと。マボー豆腐いいよね。めちゃくちゃ辛い麻婆豆腐とかね。俺好き、そんなもの好き。いいね。辛口なのでな。汗と鼻水をダラダラ垂らしながらガブガブ食べるのがね。俺ね、あの辛いちゃんと指切らないように気をつけてね。ああ、まあ確かに昨日なんか包丁でなんかブレブレしててね、ブレブレあのとにかくやばかったでしたんだよ。ハズさんのお帰り。俺マジで辛い中華の料理食べて一時期耳がね聞こえなくなった記憶もある。それどんな反応か、体のどんな反応かわからないけど、眠いからね包丁持っててうどうどしてたっぽいよ。だから耳聞こえなくなったのも怖いし、ね、包丁持ちながらうとうとするのも怖いし。いやびっくりしたんだよ本当に。なんかここでどんな反応だと思ってた。耳がシャットダウンするの初めて記憶なの。たっとだけどブラックアウトというか恐ろしい。左耳が聞こえなくなってきてね。え耳から食べたんですか？耳の穴からね。はい、でしょうね。きっとそういうことなんだよね。絶対そうだよ加藤。辛すぎでね、自分がどこからあのご飯食べてるのかも覚えてないやつ。もう友達が救いに行った時に耳から麻婆豆腐ダラダラ垂らしながらドロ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 と麻婆豆腐が新しいキュウリーだから新しいデータが得られるね。耳から麻婆豆腐か しか麻婆豆腐かわからない。とりあえず写真撮られるだろうな。そしたら写真撮られる前に、うん、いやまあ確かにね、救急車呼ぶ前に写真だよね、それは。いかんか写真。まあ生きてた時のために SNS は大事だからね、みんな大事。そう、うん、こいつ耳から麻婆豆腐食べてるぜって爆笑するね。加藤が死にそうなのにSNS がやめられないんだけど。ツイッターは怖いなぁ。本当にバカなことやりすぎたら晒されるからね。まずは死にそうになってるけど、一旦サブスク RT お願いしますって。そうそうそう、一旦ね、一旦ね。続きが気になる方はこちら。続きが気になる方はね、RT お願いします。500人 RT された。
ねえねえ、私頭悪いから聞きたいんだけど、リトルオールダーってどういう意味なの？リトルオールダー少し年上って感じ？あ、そうなんだ。少し小さいおじさんではないんだね。まあ、お、リトル、いや、オールダーだからね、オールダーだからね、おじさんにはならないと思うよ。いや、そうだよね、比較してるものな、比較してるものな。加藤助けて、頭良さそうに喋ろうとして頑張ってなきゃ無理。そっか、本当にバカになるのを止めるために今ちょっと頭使うようにしてるんだ。ありがとう、ありがとう。危なかった、本当に今日麻婆豆腐耳から食べようになってきたんだよな。あっちにケアパッケージだ。いや、ハングリーじゃなかったらもうやばかったよ。もうやばかった、本当に気をつけてね。ねえ、夜のニュースに乗ろうと思ってたんだよな今。いいな、海外の海外トピック、この国はやばいっていうね。ネオ仙台の人、耳から麻婆豆腐食べて耳が聞こえなくなる。面白い、よだれ垂らしながら吹き出しでなんか書いてあるんだろうな。耳が聞こえないんだけど。耳が聞こえないんですけど、俺の左耳どうしたんですか。でも加藤、辛いもの好きだったらあれ気をつけた方がいい、あのトイレ。ねえ、うん、俺の口が俺の、うん、内臓より強い。口が内臓って言うんだ。お部屋みたいだね、加藤。お尻じゃない、お部屋みたいだね、加藤。部屋ももう内臓ももうどっちでも、もうどっちでも。友達に、え、初見で海外の人にそう言われてて、ぶち切れてた。え、友達が A little older? 少し年上って感じだと思いますよ。年上じゃなかったら、少し古いって感じ。じゃあ、あんまり尊敬しないよみたいな意味はないですけど、ね、いや、それとは違うと思うんだけど、別だと思うんだけど。そうだよね、年が近いのみたいな言われ方してたら、おお、レベルアップしたよ。尊敬の問題とは全然関係ないと思うよ。そうだね、これがぴったりのアップグレードだ。私たちは敵を探してるだけだから。初見でそんなさ、年齢に関係すること聞く？いや、それはないと思う。でもね、年齢の話なのか、もう物の古さの話なのかがわからないんですよね、 Little older だけではね。そうなんだ。まあ、もう年齢に関する話の中でリトルオールダーって言われたんじゃないか。まあ、その可能性もあると思うんだけどね。まあ、確かに、でも初見の人にあなたはって、あなたはリトルオールダー、あ、なんか飛んできてた。まあ、年の話してたのかな。でも初見の人に年の話はあまりしないと思う。いや、普通にインターネットで出会った人に年とか聞かないんですからね、僕は。聞かない。もう一回。通報してた。通報するまでではないと思うんだけど、確かにレアな不種類なんだろうな。これで気分も上がるだろ。これで口出しにしてあげるわ。敵のシールド終わったわ。なんか悪気を持っててしたとは思わないけどね。まず、敏感な子だった。そうだった。じゃあ気をつけよ、俺も。そうで、加藤、え、な、何がそう言ってたら、私が今まで何かしてたっぽいになってるんですけど。しないしてない。私は白ですよ、もう何もしてないんですよ。ね、ね、耳から麻婆豆腐食べてただけなのね。いや、私たちはその可能性を喋っただ、あの、話しただけなんだよね、もう。可能性の話だ。よく変な人が来るって言ってたし、確かに変な人が来てた。ね。確かに私もね、最初、あの、初めましての人に、なんか、何歳ですかとは、失礼だと思ってる。特に、あの、まあ、その、友達さんがね、女の人かわからないんですけど、うん、確かに、いい印象はないんだよな。印象はないんだよな。
1分まるまる使えるね。女性に対してだったらもうそれはもう失礼の極まれりだから耳から麻婆豆腐だな。耳から麻婆拷問やそれ。もう刑になってる。ここまで来ると。ホップアップを発見。耳から耳に麻婆豆腐刑。耳から麻婆豆腐の刑。やめて。無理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 って言ってるところを耳から麻婆豆腐。辛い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 。辛い辛い。いやー耳が聞こえません。他から見たら、お耳が、お耳が聞こえまってん。耳の音が聞こえる。離れてるけどね。一緒に行くわ。今気づいてたんだけど俺、バッテリー8個持ってる。ああ、でもなんかたくさん持ってる人いたよ。デスボで。おい。全部使おうぜ。一緒に行くわ。あっちにケアパッケージ。おこぼれ、おこぼれ、おこぼれ。丸焼きにされる心配はないね。おこぼれが欲しいんだ。フラグを投げた。気をつけて。重力の得意点を見せてあげよう。あ、ちょっと待って、あれ、ん？いつの間にかあれも増えたんだよね。スマートボパルト。見るぜ。こっちで攻撃を受けてる。部隊が全滅。ナイスプレーですね。ここに敵を。シールドをリチャージ中。アングルの後ろ。うわ、グレで死んじゃう。もうワンパいたんだ。うん、もうワンパいたね。気をつけて。こっちに敵がいる。くれた時にここへ行くわよ。オッケーオッケー、ナイスナイス、オッケー、いい判断だ。後で助けてちょうだい。助けないで、マジで。今はこの場所へ行くわよ。残る敵はあと、ほらほらほら、こんなに楽しいのにエルスタ使ってみようと思ってたけれどね。加熱させて押しに行くべ。え、日本語ってさ、今、考えたことなんだけど、使いすぎて熱が上がりすぎて加熱と、そして熱を追加してて加熱と発音同じじゃん。あー、でも加熱は使わんな。どっちの？ん？使う？ん？オーバーヒートの加熱と。オーバーヒートの加熱はね、使わないよ。え、そうなん？そんな言葉ないの？オーバーヒートはあんま使わない。使いすぎてカフカのカーと熱としてて加熱だと思ってたけど、そんなことはないんだ。どっちかっていうとカフカなのか。カフカ？バックパックを発見。橋と橋と橋の方がややこしいだろ。まあそれはね。有名ですねそれは。あとこれ開けたらお越し行く。うん、雨と雨、雨と雨。普通の雨と雨、どっちがどっちかかは分かりません。やった、レベルアップだ。今の状況にはやっぱりあのアップグレード、いやこっちの方がいい、それともこっち、あ、分かんない。やった、レベルアップだ。どっちがいい、こっち、あっち、そっち、分かんないぞ、黙る。あと30秒でリングが閉じる。佐藤と佐藤、加藤と加藤か、ね、加藤ね、フルートジュースな。アルティメットはフルチャージ、準備 OK。 残り2部隊残ってるのにこんなにマップ広いで大丈夫なの？ないない、そういう時もある。いいわいいわ。チいいわいなの、チェックだ。サンキュー、スリーナイン、リングが動いてる、急ぐように打つ。たまに自分が何者か混乱しちゃう。それは配信での加藤の話かい？ね。ねえ。あと一部隊だってよ、加藤。わお。こっちに行った方がいい気がするわ。加藤。加藤。デスボックスを発見。加藤、加藤。加藤、加藤。加藤、加藤。起こす可能性あるわ。あっちに行った方がいい気がする。これ、どうしたね、これ。あっちにケアパッケージ。
お戦いが始まりました。っていうかあいつらどこに行っちゃった？ほら。オッケー。レプリケーター接近中。こっちだよ。あっち。攻撃を受けてるわ。すごい遠距離でチクチクしてるね。シールドをリチャージしてるわ。なんで詰めてこないんかな。あいつらも何かがないの？チームメイトとかが。リロード中。可能性ある。じゃあ私たちはその可能性を目指してできるだけこいつらをリスポーンビーコンに近づかないようにしよう。2人しか見えないもんな。撃たれてるわ。いや、サメ色。あ、こっち前と取ってる。撃ってる。シールドをリチャージ中。センチネルあるけどな。センチネル使いたいけど今の。味方がやばいぜ。味方がやばいな。おや、レベルアップ。これでテンションも上がるだろ。サポート。あ、ミッキーだ。ごめん。まあ仕方ない。どんまい。まあまあまあ。こういうことなのだ。APEX のチャンピオンが誕生しました。いや、このマップね、でも重いんだよな。戦ってる時いつもなんか画面がチカチカしてる。カクカクしてる。チカチカじゃない。確かに。トゥルトゥトゥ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 次焼きそば。わ、なんで今日さ、マボマボだったの、焼きそばだ。みんな、ご飯の時間じゃない？違う違う、フュージョンの中華の話するから、加藤は。耳から焼きそばですか、今回は。耳から焼きそば。いやいや、耳から焼きそばより鼻に焼きそばの方が。汚い話始まっちゃう。鼻からうどんに吸って口から出す人がいたよ。なんで？おっさんっていう芸人。それが、そうしたら芸人になれるの？そう、でもその時の顔がめちゃくちゃ面白いの。はい、うん、目がうるうるしてるけどカメラをまっすぐに見つめてる。苦しそうだけど。おう。グリコ。何？ジャンプマスター。出るよ。それ本当にプレデターなの？プレデターじゃないね。あれはレブナントだ。ね。レブナント。ただ私たまに。本物のプレデターとマッチメイキングされてることあるから、うんうん、気になってるだけや。ここって何があるの？ここはね、いい景色。武器そんなに物資ないけど、撃っちゃってるところに飛びながら行けるかなと思って。はい、今エヴァ8を持ってます。あ、加藤いいもの拾った。私逆にこれしか拾ってないけど。はい、ありがとう。降りた場所に。あの武装はどこから探せばいいんですか、これは。急遽買い物行ってきます。行ってらっしゃい。頑張ってね。ありがとう。何買ってくるんでしょうかね。卵。急遽に買い物行くならね、いつも卵と牛乳だから。トマトがなかったんですよね。ちなみに僕はトマト苦手です。私もトマト苦手だけど。お、どうしや。トマトは苦手だけど食べるもんね。なぜなら颯が好き。いや違う、栄養がたっぷりだ。偉いね。
トマト嫌いなのにトマト買いに行ってるんですか？なんか右側からね、奥さんの音がした。あ、おばあちゃんのトマトね。はい、おばあさんはトマト好きなんですか？びっくりした。おばあさんはトマトですっていう方。おばあさんはトマト。ダメだよそんな。おばあさんは美味しいトマト。バカバカ奥さん。あんな聞いてるでぶっ放すなよ。そうか、今一発も当たらなかったぜ。私はね、ちゃんと狙って撃ったらね、当たらない病気があるの。狙ってなかったら当たるけどね、狙ったら当たらない。じゃあもう狙わない。じゃあ狙うのをやめよう。アクスターを投げる。リロード中。シールドを割ったよ。シールドを回復中だ。ノック。うわー、でも後ろにも。いけチングリー、行くに決まってるやないの。ナイスランニング。これはまあ撤収して、撤収して、スポーンしててもいいかも。終わったねー、撤収。だから足音聞こえるんだ。キャンマシンがいなくてよかった。あ、でも味方抜けてたんだよな。ははバイバイ焼きそば。さよなら。さよならだけだった、その一言で全て多かった。何の曲だっけ。ん、その曲あれなんだろう、夜遊びだろう。夜にかけるんだ。君は夜にかけないのかい。私は夜はね、おとなしく寝るだよ。ああ、そうね。偉いだな。いいんでしょう。夜に映画見てる私とはちょっと違うんだよな。遠いな。なにななななたたたんだたららたらた。だらだらだら。あ？スターウォーズ夜に見たくなるのめちゃくちゃわかる。大音量、ね、本当か？いや本当に本当に。じゃあ見ろうぜ。だってエピソード1からエピソード6までか。エピソード9まで出てきたんだよね。でも7、8、7、8、7、8、9はねみんなから嫌われてるっぽいだから。7、8、9もね。ああ、2時間になるし、次ラストにしよっか。そろそろ準備しなきゃ。ショットガンボルトを発見。レベル4だ。ボルトは連射速度を上げてくれる。ボルトは連射速度を上げてくれる。ん？何？ユオーク族の話。ああ、そのテディベアのやつら？テディベアのやつらが、うん、すごい野蛮な感じだけど、かわいそうになってくる。あのお話。それエピソード6なんだよな。6。そう、6。ジェダイの帰還だったっけ。日本語の名は分からんけど、いや多分そんな感じ。うん、あ、
あれはね、ライトセーバーよりもユーモク族の方が出てくる頻度が高い。いや、だってあまりにね、オリジナルスターウォーズってさ、ライトセーバーの戦いないからな。そうなんだよね、すごいよな。ライトセーバーの戦いを見たかったらプリコール 1,2,3 だから、エピソードタタタララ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 好きすぎてサウンドトラック持ってるから。これよく買うんだよね、なんかそういうサウンドトラック。うん、買う。ちなみにマスタートでやりましたね。そうなの。うん、今敵チームのチャンピオンがマスターだった。だてた。ハングリーのジャンプをお待ちにしております。待って、作戦変更。あっちに行くってのはどう。スターウォーズの話してたからスタージウムに行くのかい。ほんとだ。すいません、反省します。早くない。これスタジアム感ないな、形だけ、ね、屋根の。スタジアムと考えてて小さい。ジャンプジェットはありがたい。ファーストキル。びっくりした、ね、スマホが反応したから友達から直接文句が返ってきたこと。面白くねえよって。ハングリー。逆にハングリーの友達が俺の配信見てたらね、もっとダジャレしてあげるから。とんでもないダジャレしてあげるから。何、自分のリスナーに手を抜いてるというの。加藤、加藤焼かれちゃうよ。安心しきってない、多分。手を抜いてるってこと。自分のリスナーさんが安心しきってるの。甘やかされてるな、加藤。いや、甘やかされるなら甘やかされたい。あ、そうなの。甘やかされてない方だったね。お、念願の。俺なんてみんなからチヤフヤされたいってし。チヤフヤされたいです。うん、チヤフヤされたいし。ほらみんなそうよ。もっとチヤフヤしてくれたっていいのに、加藤の。ね、こんなに偉い人が、こんなに偉いなのにな。偉かったな、かわいい。偉かったな。加工系。加工系。今は違う。今は違う。じゃあいいや。じゃあ敬う必要ない。過去の俺はすごかったからな。ああ、出た出た。過去のことを語りたい。おじいさんの、おじいさんの言い方。過去の俺はすごかったから。今の子はわからないんだよね。理解できないのもあるさ。我々がおじいになってエーペックスの話しても誰も知らんぞ、加藤。エンターテイナーの価値ゼロ。ね。お、こっち行けば。はい。そう知ってた。はい。はい。なんか配信で見せたい新しいコンテンツが欲しい。エーペックス、オーバーウォッチ、原神じゃなくて。崩壊でもやろうか。崩壊したね。いやでもね、崩壊始まるとね、もう毎日やんなきゃならないゲームが増えてくるんだから、それも苦しいよ。あー、多分ね、原神で精一杯なんです。最近ストリーマーとか配信者の間で流行ってるゲームってなんだろうね。 LOL？ ストリートファイター。あまりにやりたくないんだよね、 LOL と。ストリートファイターは。ストリートファイターとか、ちょっと遅いけど、ストリート、ストリーマーのグラセフとか、ストグラとかね、面白そうだけど、うん、誘われたことないしな。これでテンションも上がるだろ。そしてなんか先に自分でそんなものを探していくタイプでもないしな。まあ、あとは、マインクラフトとか。マインクラフト、俺が多分苦手。長くいけない。私も苦手。なんか目標がないゲームをやってみるとな、すぐなんかやめちゃう、飽きちゃう。あ、でもみんなに聞いてみたら、みんながよく配信とか見てるから、絶対いい答えが。今日はこれこれを作ってみますとか感じもね、あまりにね、うまくない俺は。まあ、難しいしな。なんか素材とか集まるのもめんどくさいしな。それいただくよ。
加藤の場合だと今日はあのスターシップみたいなのを作りますってめちゃくちゃ材料集めてすごいちっちゃい紙飛行機みたいなの作って爆笑してそうです紙飛行機あーだるいねって言いながらねめちゃくちゃちっちゃいやつ作ってあ終わりですって感じ2時間ぐらいかけてあの紙飛行機把握してるんだよな俺のこと俺そうでしょもう夫婦会私のアップグレードどうだい決まってるじゃん昔マインクラフトやってた時いつもクリエイティブしかやってなかったんだよ、まあ、あ材料が材料たまるのがねめんどくさいから私クリエイティブやってていつも水中都市とか、うん、それじゃなかったら、はい、だから空母とか作ってたあーでも楽しいよね弟が19個下にいるんだけどうんあのずっとクリエイティブモードで遊んでたから甘えるなよって、うん、これは本物の本物のマインクラフトじゃないんだよ違うもうゾンビと戦えよって小学校1年生に小学校1年生にそんなこと言ってんのゾンビと戦わせてあのボーデンにあの立ち合わせて号泣いやー強く育てるんだよな強く育てようと思ったけどすぐクリエイティブモードになってたさあれモーデン何もしてこなくないあっちに行くのが正解な気がするまあでもそうね流行りのゲームとかって考えると難しいねいやあまりに自分自身がね流行りによく乗る人じゃないからあっちに悪い子たちがいるね流行りのことだけ考えてたらねもうエーペックスやんないぞもうこのゲームの流行りはもうすでに終わっちゃったからうん、それはそう。降りたの？なんで降りたの？あの人。一人か。逃げてるんじゃない？いや、一人じゃなくて二つ影があった気がするけど。あっちに標的だ。こちらの。敵だよ。そこから撃っちゃうの？もうちょっと近づいて撃ってても良くなかったんじゃないか？自分が戦える距離感大事。と言う。しかもカービンでしょ？中入っちゃったんだよな。あんたまずいでしょ。まずいよ。上空にレプリケーター、エリアをスキャン中。加藤が次やるべきものは、うん？あれだね。実写配信だね。実写配信？実写配信。嫌ですけど。何からあの魔法で使う。だから魔法豆腐くるあの空気まんまだよ。このエリアを見張ってる。目標下がったな。ね、どこに敵いるっぽいな。後ろに。わお、多いっすね。ここね出口がどこかわからん。リロード中だ。まあ、ブラ…え、自分にダメージリロード中一人左に行ってるナイスノックいや、どっちかなこっちちょっと後ろの戦いがね、うん、危ないんだよな。全然関係ない人にやられてるわ。殴り殺しです。一人やられたよ。周囲環境をマーク中。わお。頭しか見えなかったそういうもんだよねとにかくもう時間が時間だから私はそろそろここまでしようかなとありがとうねハングリーまた今度遊ぼうぜうーん遊ぼうぜ
中華の中華の中華の料理食べながらね。うん。はい。とにかく皆さん、急につけたんですけど、いざ遊びに来てくれてありがとうございました。今日はね、ここまでしてて終わらせると思います。今ちょっと Apex の配信してる方がいますので、そちらにレイドしてて終わらせると思います。ではでは、お疲れ様です。ありがとう、楽しかった。いや、こちらも楽しかったぜ。じゃあ、またね。